こんにちは。今日は2024年12月7日土曜日です。ここ嵐山からね、京都バスに乗って終点の清滝まで行きます。さすがに外国人観光客で混雑します。野々宮で多くの観光客は下車しますね。ここ愛宕念仏寺でもね下車しますね。はい。それじゃあね、こっから清滝トンネル通過中でございます。約20分ほどで清滝に到着です。いい天気、気持ちがいいですね。清滝まで来られる方はね、多分愛宕山への登山の方でしょうね。はい。バスに乗ってくることはまずないんですけど、大体は歩いてきますからね。清滝までも混雑は一切なし、静かでいいですね。それではね、最後までご覧ください。よろしくお願いします。